高橋ラボラトリーウィス、皆さんこんにちは、高橋です。今回の動画はですね、まあ毎月ほぼおなじみになっております、プレミアムバンダイの、おまとめ便が届きましたので、こちらの開封をしていきたいと思います。プレミアムバンダイのおまとめ便っていうのがですね、まあバンダイのそのいわゆるオンラインショップがそのプレミアムバンダイというものでして、でまあその、まあ、ガンダムに限らず、まあいろんなねそのバンダイの製品で、かつ、まあ、そのプレミアムバンダイしか買えない限定商品というのがたくさんあるんですよね。まあ、オンラインショップ限定という形で。で、そういった商品を、まあ、予約という形で受注販売されているので、それぞれね、まあ、数ヶ月前に予約するわけですよ。で、まあ、予約した後に、まあ、例えば今回の3月ですね、3月に届くものを最終的におまとめの段ボール1個分で送っていただけるといったサービスを利用しておりまして、まあ、今回はこのサイズなんですよね。いやー、何買ったか正直これ今回覚えてないんですよ。先月はね、なんかそのフリートイエーガーとか、まあそのリンドブルームとか、結構自分の中でもすぐ作りたいガンプラがたくさんあったので、まあ結構鮮明に2月に来るなと思ってたんですけど、3月って何頼んだっけっていうところがあって、正直今回何入ってるか全然想像できないんですよね。はい、ということで、順番に開封していきたいと思います。宝箱じゃ開けちゃいますよー。よいしょー、よいしょっと。はい、そしてこっちもよいしょっと、よいしょ。はい、オッケーです。じゃあ行きます。開封、パカーン、パカーン。ダンボールが大きいんだよな。さあ、あー、これね、これか、これいましたね、そういえば。はい、まず一つ目はこちらでございます。じゃじゃーん。はい、こちらはガンプラではなくロボット魂の、アニメシリーズの、高速機動型ザクの、こちら商品でございます。いや、これね、すんげー楽しみしてたんですよね。忘れてた、これこんな早く来るんでしたね。忘れてましたよ、もう。はい、これちょっと実際に中身を見ていきたいと思います。パカーン、パカーン、パカーン。はい、横に見えましたね、こいつですよ、こいつ。いやー、来たー、じゃじゃーん。はい、高速機動型ザクでございます。はい、これは機動戦士ガンダムの MSV に登場するモビルスーツで、まあ、ザクから、まあ、そのジオン軍にね、そのジオンの開発計画として発展していく過程に存在する、まあ、本当ザクとジオン軍を足し2で割ったような存在で、まあ、このジオン軍のね、いわゆる優先ビーム砲だったり、この脚部のバーニャっていったノウハウは、まあ、このザクから受け継がれてるわけでございます。いやー、まあ、すでにね、ガンプラとかでも、旧キットで、まあ、その高速機動型ザクっていうのは出ていて、かつね、あれ、ガンプラとしてのクオリティも高いんですけど、でもね、やっぱね、このザクすごい昔から大好きで、なんだろう、まあ、ザクなのにめちゃくちゃ強そうなのもいいし、この白ワントーンってカラーリングがなんかそのスターウォーズとかの SF のね雰囲気も感じさせる。そしてですね、まあこの何、脚部のこのディテールの細かさですよ。で、まあこれガンプラでも楽しめるけど、それをもう超ハイクオリティな立体としていつか拝んでみたいなと思ってた矢先に出たわけでございます。ロボット魂のアニメ版、まあバージョンアニメはもうね、ほんとアニメのテイストをしっかりと再現してるというところもあって、これは楽しみにしておりましたね。ちなみに、こちらですね、まあ裏の説明を見てわかる通りですね、そのバーニアのエフェクトパーツやビームのねエフェクト優先アームとか、そういったものもね徹底的に再現できるので、まあもうね、この高速機動型ザクで遊びてーってなったらもうこれだよっていうぐらいの決定版的な、ね、商品でございますので、いやー、これは待ちに待ってたアイテムじゃないですか。さあ、続いては何じゃ。あ、お前か、お前だ、お前がいたのか、なるほど、こちらですね。なるほど、どうりでこれで段ボールでかくなったわけですか。はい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 、じゃじゃーん。はい、こちらです。はい、こちらはですね、 HG の144分の1の、ガンダムエイジ1レイザー&ガンダムエイジ2のアルティメスセットでございますね。はい、まあ、こちらはですね、まあ、本当にプレミアムバンダイ限定のねガンプラでございまして、エイジ1と、こちらエイジ2の、まあ、装備が、まあ通常では買えないねキットを使用しての、立体化になっております。ただ、まあ、このキット自体は過去に書籍の付録で出てたんですよね。まあ、当然書籍の付録だから、まあ、その時出たらもうそれ以降絶版でございましたので、
まあ、なかなか入手が難しいアイテムでした。でこれがなんとですね、プレミアムバンダイ限定品としてまあ本体との、ね、同梱版セットとして発売したわけでございます。でね、個人的にね、このレイザーがめちゃくちゃ好きなデザインなんですよね。格闘戦仕様のキットとしては付録をベースにしているので、正直単色です。まあブルーとホワイトの単色のパーツになってるんですけど、このガンプラはあのね、すごいいいなと思ったのこれですね。じゃん、はい、これですよ、これ、はい、このホイールシールが今回このガンプラの肝と言っても過言ではないアイテムになります。なんでかっていうと、まあ素振りで作るとホワイト単色で、まあ正直見栄えがあんま良くない、まあ書籍の付録もしっかりですよね。でなんだけど、今回このシールが付いたことによって、まあ普通に塗装しなくてもある一定のねクオリティを維持できるっていうところが、個人的にね、このエイジオンレイダーとね、アルティメスのね、すんげえね、素晴らしいポイントかなと思いました。で、塗装とかもね、もちろんすればよりかっこよくなるはなるんですけど、まあ、お手軽にね、ちょっと作って、まあ、シール貼って、こうガシガシ遊びたいなーっていう期待だったので、まあ、なおさら個人的には嬉しいなというポイントでございました。そっか、これが来てたんですね。完全に失念しておりました。そして、こちらの段ボールの中の最後の商品がこれです。じゃーん！はい、こちらはですね、ガンダムコンバージ、僕がもう前、もうずーっと集め続けてるフィギュアシリーズでございますね。はい、こちらガンダムコンバージのコアシリーズ、ユニコーンガンダムペルフィティビティのデストロイモードでございます。まあこれはもう言うより開けてみてた方が早いですね。このダンボの中身開封でございます。いやいや、これもね、結構楽しみしてたっていうか、完全に忘れてました。はい。でね、これね、プレワンのね、ダンボール、面白いのはこういう感じなんですよね。箱がね、こう横長のタイプは多分ね、まあ今後発送とかのね、兼ね合いでそういう風になってるんでしょうけど、ちょっとね、箱が小さくなってるようにするんですよ。で、その中身がこれ。じゃじゃーん。はい、モノクロパッケージになってるんですが、はい、ペルフェクティビリティですね。もうペルフェクティビリティはもうガンダムのね、ガンダムベース の, オリジナルの機体みたいな感じではなく、もうなんか定番機体になりつつあるのかなっていうモビリスになりましたね。もうやっぱかっこいいもんね。もうアームドアーマー全部乗せの、いわゆるユニコーン版のね、まあ、パーフェクトガンダムでございますから、まあそれは人気も出ますわっていう機体ですが、まあ、これ特徴としては武装をね切り替えたり、あとはちょっと軽く浮かせたディスプレイができるというのが特徴で、まあそういうねパーツの切り替えとかも自分の好みのねアームダーマーとか持たせて、飾ることができるのが一つ特徴になります。でまあこれが出たことによって、まあ、ガンダムコンバージはすでにユニコーンは出て、バンシーも出て、フェネックスも出てって形なので、もうほぼ究極の形で、ユニコーンシリーズを、まあ、ガンダムコンバージサイズで並べることができるので、まあこれが入ったことによってほぼ完璧なねラインナップのディスプレイができてしまう。いや、テンション上がっちゃいますね。はい、ということでこれもね早く開けていきたいなと思っております。さあ、まあこれがね今回届いた段ボール箱の中身が、まあ、実はまあ箱の形上ねしょうがなかったんですよ。これ孤立が結構大きかったので、結果的にね段ボールが大きくなっちゃったパターンでしたね。はい、ただですね、この3つ以外にもね僕は何か頼んでたみたいでして、それがですねこちらでございます。同時に、佐川急便が届きました。いきます。じゃじゃーん、ででん。はい、これもプレ版の限定商品でございます。こちらはモビルスーツアンサンブルのガンダム TR6 クインリーフルアーマー形態でございますね。はい、でかい大きいよ、めちゃくちゃでかいですね。はい、まあ、これも箱見ていきましょうか。これはですね、アンサンブル、いわゆるガシャポンシリーズの、まあ、プレ版限定で、まあ、プレ版限定はね、ガシャポンに入らないような大型機体のね、立体は、プレ版の受注販売限定で手に入れるような形になっております。で、中身がですね、もうほら、すごい、もうこっちはもうみっちりでございます。出てきたー、出たー、はい、出よっで来ましたよ、これクインリー、じゃじゃーん。はい、もう超ヘビー級のアイテムが来てしまったよ。いやー、これはね買ってしまったんですよね。なんかそのさっきのこのユニコーンとか高速機動型ザクと違って、なんかめちゃくちゃ、まあ、欲しかったけど、まあ、金額的にどうしようかな、これかーでもかーどうすっかなーとかずっと悩んでたんですけど、でもやっぱりね買わないで後悔して買って後悔した方がいいなっていうところで、やっぱこのクインリーという機体の立体がねまず拝めるというねこと自体がもうほんと素晴らしいことだなと思ったので、まあ思わず買ってしまった次第でございます。でまあこの TR6 っていう、まあこの
アドバンスオブゼータのね、あのティタンズ旗の元に登場する機体でございますが、まあ、非常にね、この形態バリエーションが多いというのが一つポイントであります。でこれすごいのが、まあ、あのアンサンブルってやっぱこの3ミリピンのね組み替えとかでいろいろね、こうカスタムがしやすいところを利点を生かして、まあ、各形態を再現できるようになってるんですよね。こんな感じでほら下側にこれでもかって、もうあのいろんな形態が再現できる。はい、で当然もこのクイーニーのね、こう大ボリュームな機体も再現できるというところで、いやこれはね、なんかもうフィギュアをこうパッと開けて遊ぶっていうよりは、もうガンプラ作る感覚でやらないといけんもんかもしれませんね。だからもといった形でですね、まあ今回はこの4点、3月で届きました。はい、高橋見えなくなっちゃうぐらい、ちょっと今回デカものが多かったですね。個人的にはやっぱこの高速機動型ザクですね、これはめちゃめちゃ楽しみにしてたので、まあ、早くね、あの開封してレビューとかもしていきたいなと思ってますので、ぜひ、チャンネル登録、高評価ボタン、どうぞよろしくお願いします。近日動画でレビューしてみたいと思います。それではまたお会いしましょう。またね。